最初に渡り拍子にて登場し、笹崎鹿踊り独特の口コミに入り、本には長唄の部、雑作入り、かの子の歌と全体踊りに続いて逆踊り、そして回り切りの歌、最後は寄席の歌にて勇壮で華麗な舞をご披露いたします。それでは定山流笹崎鹿踊り保存会の皆様、よろしくお願いいたします。
ゲームまでやった